協力お願いします。誰だろう、サブスト、話しかけてみるか。話す。あ、なあなあ、ちょっといいですか。お、なんだろう。個人情報。僕らカムロ町に森を作ろうの会っていう活動してるんです。カムロ町に森か、なんでまたこんなところに森。ああ緑ってね、環境に優しいだけじゃなくて人にとっても必要なものなんですよ。草花を見ていると優しい気持ちになるでしょ。だからこういう事件の応援町にこそ草花の生い茂る森が必要なんです。そんなこと言ってもこんな繁華街にさ森を作っても逆に違和感しかないけどね。みんなが森で癒されたら平和な繁華街となり、このカムロ町はさらに元気になるというわけです。まあお前の言ってることはよくわかる気がするけども、今その署名活動をやっていまして、ぜひご協力いただけませんか。名前と住所と電話番号をここに書いてくれるだけでいいんですよ。え、この活動にさ、住所と電話番号まで。署名ってね、名前だけでいいっていうところもあるからさ、怪しくない？簡単でしょ？嘘の番号とか書けばいいか。署名する。わかった、ここに書けばいいんだな。ああそれで結構です。おお。ささ、これでいいのか。はい、ありがとうございました。これでカムロ町が癒しの空間になりますよ。そうか。お、メールか。介入金返済期限の超過について、あなたは本日をもちまして介入金の返済期限を超過しております。本日中に掛け口座を借入金額の返済なされない場合、弊社の正当な利益確保のために強制的手段を取らせていただきますので、ご承知おきのほどよろしくお願い申し上げます。お借入金額58万。おい、借入れた覚えないんだが。どういうこっちゃ。なんだこれは。キリュウさんはさ、借金しそうなタイプでもないしね、絶対あの署名の人やろ。お、電話出る。もちもち。あー、もしもし、キリュウさん、買われた20万いつ返すの。利子ついて58万。おいおい、 58？ 利子ついて58万ってさ、どんだけだよ利子。今すぐ返さないとキリュウさん家に矢のつく人いっちゃうよ。この人さ、キリュウさんがさ、そういう人だっていうのさ、絶対知らないで電話してきてるでしょ。お、借金だと何かの間違いだろ。あー、てめえふざけてんじゃねえぞこら。借りた金返さないで済むと思ってんのか。だからそんなもの知らん。金なんて借りた覚えはない。あー、もうしょうがねえわ。今ヤクザの人にお前ん家に行ってもらったから。ヤクザをよこしてどうするつもりだ。あー、もういいわお前、絶対終わったわ。なんやよこいつ。今ならまだ間に合うぜ。早く振り込まないとマジでヤクザが家に行くからな。とは言っても何だったんだ今の電話は。あ、まただよ電話。なんだ。もちもーち。あ、キルさんですか。ユウヤです。ユウヤ、ちょっと相談したいことがありまして。なんだろう。お、またあのブラックサンダーのこと。うちのホストでケイヤってやつがいるんですけど、そいつが偽の借金取りに騙されたらしいんですよ。偽の借金取り。ええ、いきなり借金を返せと言われて58万円も振り込んでしまったらしいんです。キリュウさん顔広いから犯人について何か情報とか持っていないかなと思いまして。58万。ええ、話を聞いてみたらチンピラっぽい格好した奴がカムロ町に森をと言って署名活動をしてたとか。でもそいつ連絡先どころか許可証すら見せなかったらしいんですよ。そんないかにも怪しい署名にわざわざ名前と住所と電話番号まで書くなんて、だいたいこんな繁華街に森なんてできるわけないでしょうに。せいぜい花植えるくらいが限度っすよ。まぬけすぎてちょっと呆れちゃいました。ほんとまあ悪いやつじゃないんですけどね。キリュウさんと思われてまぬけって言われてますけど、自分もさ、まさか引っかかったなんて言えないよね。ユウヤにね、こんなこと言われてたら。キリュウさん、どうかしましたか。あー、いや、ずいぶん性質の悪いやつのようだな。ケイヤもこんなアホみたいな詐欺に引っかかるやつですけど、真面目に働いてたんです。その金をせこいててかすみやがって。わかった、この件は俺が預かろう。そのケイヤってやつにもそう伝えておいてくれ。本当ですか、ありがとうございます。俺らで力になることがあれば電話ください。わかった。まさかユ
お店の人も引っかかっちゃってるとはね。まずは情報を集めるか。森田なら何か知ってるかもしれないな。ちょっと情報聞きに行くか。幽霊に間抜けとか言われてたらさ、俺も実はなんて言えないよね。言いにくいよね。森田いる？あ、いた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 。森田、久しぶりだな。話す。そういえば俺が署名してしまった件、森田なら何か知ってるかもしれないな。なあ森田、ちょっといいか。最近この辺でタチの悪い署名活動してるやつが出現してるって聞いたんだが。ああ、最近流行ってるんですよ、それ。そうなのか。ええ、騙してる金額がいつも58万円なんで、情報屋の間じゃごっぱちって呼んでますけどね。連中偽の署名活動で個人情報を騙し取ってチンピラとグルになってゆするんですよ。実際家にチンピラが乗り込んでめちゃくちゃにされた挙句金取られたなんてケースもありますね。痛みつけられたな、そういう奴らは。そんな連中がいるのか、奴らのアジトとかは分からないのか。いずれその筋の門に売ろうと思ってたんですが、キリュウさんになら教えますよ。グラビア撮影スタジオってありますよね。あそこの3階が連中の事務所になってます。表向きは別の会社ですけどね。そうか、助かったぜ。王に切る。したらね、グラビアのスタジオが入ってるビルに向かうか。うわ、撮影スタジオに近づいてきたぞ。ここだね、確か。ここの3階だよね。エレベーターで行った方が早いね。3階。ゼニガメ金融。ゼニガメって、お、ロッカーの鍵、あったあったあった、鍵だ。とりあえずゼニガメ金融に入るか。頼もう。あ、何あんた、掃除の人？まあ似たようなもんだ。あ、何言ってんの。よくないなら帰れよ。用はあるんだよ、お前。騙しやがって。おい、お前は署名を集めていたやつだな。帰らねえなら警察呼ぶよ。おお、呼びやがれ。警察が来て困るのはお前らだろ。署名で集めた個人情報はどこにあるんだ。紙に書かせていただろう。そんな紙はもうねえよ。そうか。おパソコンには近寄るな。ほうほう、パソコンの中にあるってことだな。そこにデータが入ってるみたいだな。全部消させてもらうぜ。勝手に人の事務所に来てむちゃくちゃ嫌がって、てめえもう痛み見るだけじゃ済まねえぞ。たくー、キリュウさんの個人情報をぶっ壊してやれ。こんな事務所、こんな事務所はおらおらおらデータもらってもぶっ壊してやれ。おら、いやいやいや、派手に事務所がおらおらぶっ壊してやるぜ。この事務所、キャンディー。あー、パソコンが壊れた。パソコンもさ、壊れてるよ。おお、むちゃくちゃやないか。おめで、プリント。あやー、あー、キリュウさん。あー、パソコンがキリュウさんが吹っ飛んでる間にこいつやられちゃったんだけど、どういうこと？集めた個人情報とか、密かに毎日つけてた日記とか、友達の部屋とか、あちこちで拾ったお宝動画までいろいろ入ってたのに。情報で金稼ぐには100年早いようだな。ジェクション、パソコンって意外ともろいんだな。ちゃんとデータは USB とかに取っとけよ。それより、まだこんなことを続けるつもりか。めめっそうもございません。これはお詫びの気持ちです。受け取ってください。10万円受け取った。ああ、やりー。そうだ。まだ何か。スターダストで働いてるホストで、ケンヤってやつがいるんだが覚えているか。お、ケンヤ？そいつもお前に騙されて85万円払ったそうだ。ちゃんと金を返しておけよ。もうデータがなくて誰から金取ったかわからねえだろうからな。一応教えとくぜ。返さねえようならまた来るからな。そうっすね。はい。わかりました。浮かずに個人情報ってのは教えるもんじゃねえな。署名する前にはちゃんと確認しておこう。だねえ、個人情報危ないからね。お、
パソコンもね、元通りに綺麗になってる。したら、出るか。続きやってくか。お腹もね、結構空いてるから、本来でご飯食べるか。せっかくだからね。ほい。おい、ちょっといいですか。なんだ笑顔のとこ。お、はあ、お、なんだあれね、この人さ、なんか竜が如くセブンでも見たことあるよ。私日本に初めて来た韓国のアイドル、イ・リュージョンと言います。だよね、見たことあるよ。セブンでもさ、サブスやってたもん。イ・リュージョン、イ・リュージョン、違うよキルさんボケてるよ。イ・リュージョンです。カムロ町、面白いところだ。私の親友が言ってました。カムロ町、あなたに案内してほしい。私、お金持ちです。お礼はたっぷりできます。案内か、時間があればやってもいいんだが、まあせっかく頼まれたからには案内してやるか。俺の知ってるところになるが、それでもいいのか。いっぱいいいお店知ってるよ、可愛いお姉ちゃんがいるところ。おう、あなた見かけによらず優しい。カムスハモニだ。あなたの名前は？キリュウだ。キリュウさん、ありがとう。私リッチマン、全部おごります。あ、ところで少し注意です。ん、なんだ。あなた知らないかもだけど、私結構有名人だから、女の人すぐ私のところ来てサインくれ言います。それちょっと面倒、なるべくそういう人がいたら避けてほしいです。そうなのか、有名人も大変だな。行きたいとこはあるのか。はい、狭い部屋でドスケベなムービーを見るとこ行きたいです。案内してあげますよ。何回もキルーさん言ってるからね。よく知ってるよ、そこの場所は。任せろって言わんばかりの顔だね。日本のドスケベな女性のムーブに私興味あります。ホテルのテレビ種類が少ないです。知っている店がある、案内しよう。ドヤン、さすがです、キリュウさん。ではでは行きましょう。イリュージョンを案内しよう。イリュージョンを案内しよう。以下のことができなくなります。カボロ町の住人に話しかける。あ、なるほどね。町中に数多くいる女性ファンにイリュージョンが3回捕まると案内を中断されてしまいます。なんだと、避けて通らなきゃいけないのか。まあとりあえずやっていくか。あれ、おイリュージョン大丈夫か。まさかさ、キャビスで出てくるとは。ほら、竜が如くセブンではさ、結構もう俳優業をさ諦めてた形で出会ってさ、それからね、一番とさ出会ってまた俳優を目指していくっていう形のサブスだったからね、そのイメージは結構覚えてたからね、顔見てすぐ分かったよ。でしたら案内しなきゃいけないんだけど、おお、あ、いやーかっこいい、早速捕まっちゃったよ。だいてだいて、早速捕まっちゃってよ。話してる間に、あー、ここは第三公園か。やっと解放された。キルーさん、日本のファンすごく大変です。今日疲れてて、私笑顔続けるの辛い。ファンに会わないように案内してほしい。すまーい、イリュージョン。あ、わかった、気づかれないようにね。ささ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 、めっちゃいるやん、めっちゃいるやん、オバタリアンたちが。あ、めめ、逃げるぞ逃げるぞ。気づかれちゃうかな、こっち行ったら。気づかれちゃいそうだな。したらこっちから行った方がいいかもね。ささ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 、イリュージョン、早く早く早く、こっち来い。まさかイリュージョンもドスケベだとは思わなかったよ。もうせっかくだから、ドスケベの店で写真撮ろうぜ。この看板処理、写真撮ろう。なんだこいつ、邪魔なんだお前。ちょっとどいてくれ、お前どいて。あー、なんでもどいて、どいてどいてどいて、いいねいいね、こっち来んだこっち来んだ。決定的瞬間、ドスケベの野郎だな。したら向かうか、こっちだな、こっちこっち、こっちでこうだね。こっちから行った方がいいな。こういっての方がいいね。こう行って、で、こんな感じか。こっちからだな。
たら、シュタタタタタタ。お、シュタタタタ、おばちゃんたちはいる？急げ、こっちだ、いるじゃん。見つかるなよ。おいおいおい、負けたぜ。着いたぞ。エッチなビデオ屋だぞ。おう、ここですか。うん、怪しい雰囲気が最高です。最高、キリュウさん。いや、こういうのは二人で入っていく店じゃない。俺はそこらの喫茶店で待っている。一人じゃ使い方わからないです。恥ずかしがらなくて大丈夫です。さあさあ行きましょう。あーあーあああ、おい、行っちゃってよ。おい、うん、おう、されたあの日から、すごい、体がほてっているの。そんなところも。奥さん、静かに見るよな。私は結局二人で入ったんかい。日本のスケベアナロって言いました。とてもすごい、大満足です。キリュウさん、ありがとうございます。まさか二人で入ってさ、見るとは思わなかったけどさ、まさかさ、キリュウさんも見たことあるさ、あの不倫のやつだとは思わなかったな。次はね、綺麗な男の人がいるとこ行きたいです。お、綺麗な男の人って言ったらホストクラブかな。何、綺麗な男。そう、化粧した乙女の男の人です。化粧した乙女の人、アテンシュのママかな。乙女の男の店、アテンシュとかか。アテンシュ、そこ行きたいです。お願いします。したら、まあ、せっかくここまで来たらね、案内しちゃうか。チャンピオン街の方に心当たりがある。案内してやろう。キリュウさん、さすがです。さあ行きましょう。二人で見る羽目になるとは。したら、また見つからないように行かなきゃいけないんだけど、ここだね。めっちゃいるな。こっちから巻いて、こうだ。おーしおーし、お、早速いるやん。シュタタタタ、危ない危ない、シュタタタタ。負けたぜ。こちら、こちらいるよ。じゃあ、おーしおーしおーし、で、こう行って、こっちからだな。めっちゃいるじゃん、おばちゃんたち。ファンなんだな。みんなこのさ、ハッピーみたいなの着てるんだけど。で、こっからだな。急ぐよ、急ぐぞ。こちら、おう、かぶねー。ここがアテンシですか。キルさん、早く入りましょう。岡野、久しぶりだな。うわ、みどりちゃん、とても綺麗です。ここはパラダイスです。でも、お上手なんだから、可愛い顔して、また顔面食べちゃうわよ、バックンチョー。なんつって、このみどりちゃんもさ、男の子なのかな。のことだよね。キルさん、この顔よ。あら、ちょっとこちらさん、ノリ悪いですわよ。パックンチョしちゃいますわよ。パックンチョ、アムアム。勘弁してくれ、パックンチョ。キルさん、こういうのに苦手なのかもね。いや、楽しかった。キルさん、ありがとうございます。それはよかったな。あ、そうだ、最後にラーメン食べたいです。スープの濃いやつです。ラーメンが好きなのかね。日本のラーメンはね、韓国では有名なのかな。案内してやるか。占領通りのあたりにいい店を知っている。そこに行くか。キルーさん、よく知ってるますね。カムロ町の神様だ。最高。カムロ町は俺の庭だからな。ってことは、ラーメンってことはここだね。九州一番星、ここしかないよな、うまいラーメンと言ったら。したら、普通に、こっちに、あ、こっちからはいけないのか。こう行って、こう行って、こうだね。で、結構遠回り？結構遠回りになりそうだね。こう行って、こう行って、こうみたいな。結構遠回りになりそうだな。よし、行くか。走っていくぞ、イリュージョン。見つからないようにな。シュタタタタ、すげえ。おバタリアンたちに見つかる前に、シュタタタタ、こっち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 だ。おいしょおいしょおいしょ、
負けたぜ。スタタタタ。えほえほ。で、こちらね。おばちゃんたちに大人気だもんね、イリュージョンは。結構だいぶ遠回りだな。で、こうだね。こうで、こうだ。よしよし、いいぞいいぞ。イリュージョンついてきてる。おーい、あれちょっと早すぎて歩くの。あれ置いてきちゃった。あれ置いてきちゃったかな。あれどこもいない、どこもいないんだが。イリュージョン、あれいなくなっちゃったよ。まあ、いっか。どこ行った、イリュージョンどこ行ったんだ。いった捕まってる、どこ行ったんだ。まあ、いっか。そらじゃついてくるだろう。こう行って、あれイリュージョンもうラーメン屋の近くだぞ。どこ行ったんだよ。ラーメン屋で待ってるか。ここだ。あ、イリュージョン遅いぞお前。先についてたぞ。ここが日本のラーメン屋、素晴らしいです。こぎただいのが雰囲気あります。行きましょう行きましょう、行くよ。店長、青森でお願いします。あ、指は入れないでください。意外とさ、潔癖症なんだな。あ、あんた、イリュージョンじゃねえか。サイン書いてくれよ、サービスするぜ。イリュージョンだよ、オーケーオッケー、たくさんサービスしてください。こいつ本当に有名人なんだな。うまかったか。最高です。ありがとうございました。今日は本当に楽しかったな、キルイさんのおかげです。これ本の気持ち受け取ってください。30万円を手に入れた。うわ、金持ち。おう、太っ腹。あ、とっておきのプレゼントがあったのに捕まった時持っていかれちゃったみたいです。あー、そうだったのか。日本のファンパワーすごい、やられました。何だったんだろう。日本に来るといつもファンに囲まれて遊べなかった。キルイさんのおかげで日本を楽しめた。ありがとう。キルイさんが私の国来たら絶対案内します。ぜひ遊びに来てほしいです。ああ頼む。じゃあキルイさんお元気で、またいつか会いましょう。ああ、またな。あ、あれリュウ様よ。めっちゃ見られてる。キャーだ、抱いて、心も体もセキュリさせて、ミワズ返させて。おお、いいか、おばちゃん、いいになっちゃうよ、いいに。捕まえちゃえ、私のイリュージョンよ。なんだと、なんて圧力だ、今までで一番強いです。おい、俺が食い止める、お前はタクシーで逃げろ。キリュウさん、感謝します。じゃあな、イリュージョン。なんなのよ、あんたどきなさいよ。キャー、リュウ様が言っちゃう。行く。あー、席入れさせてよ。な、あんた小尺にもいい肉体するじゃないの。アイドルって大変なんだな。イリュージョンはさ、竜が如くセブンではさ、韓国料理屋のね、主にね、めちゃくちゃ酔っ払ってさ、スウェットの状態で出てきてたからね。ここにサブスタのマークがあるから行ってみるか。お、見る、見てみるか。ねえ、もうこんな時期だぞ、どうするよ。山内も竹中も内定ももらったって聞いたぞ。なんで俺らだけダメなんだ、クソ。就職に困っているのかね。この話の内容からするとね、ついに私たちだけになっちゃったね。私、この前の会社で落ちたのちょうど80社目。80社、どうしたらそんな落ちるんだよ。就活がこんな長引くなんて思ってなかったよ。僕もまたダメだったよ。はあ、就活って辛いね。就活？何のことだ。キリュウさん、就活って言葉知らんのか。すぐね、ヤクザの世界に入っちゃったからね。就活って言葉知らないのかな。はあ、就職するのって難しいんだな。ねえ、次どの会社受けようかな。就活、こいつら就職がうまくいっていないのか。
あのさ、駅の広告で見かけたんだけどさ、グループ PR 選考ってやつ申し込んでみない？お、グループ PR 選考？何それ。自己 PR って自分で自分を PR するでしょ。グループ PR はグループで自由に話し合って、みんなでメンバー全員の PR をするって方式らしいよ。就活にはいろんな選考があるんだな。へえ、みんなでみんなを補えるからお得じゃね。よし、申し込んでみようぜ。うん、いいよ。でもそんなのやったことないな。いきなりってできるかな。それならグループ PR の練習場として模擬選考会ってのがあるらしいから、今度とりあえずそれに行ってみようよ。あ、でもそうだ、4人で1グループらしいから、もう1人誰か集めないと。この展開からするともうキレイカズマしかいないですよね、絶対。じゃあ麻酔でも呼ぶか。あいつもまだ決まってないはずだし。そうしよう。で、その麦しけ選考会どこでやるの？西公園前のビルだって。じゃあ当日はよろしくね。ああ、じゃあ帰るか。西公園前にこれは行けってことかな。うん、なんだこれは。結構落としてたよ。就職祈願のお守り。あ、大事なお守りが。お守りか、あいつらが落としていったのか。西公園前のビルで選考があるとか言っていたな。時間があったら届けてやるか。大事なお守り落としたからね、届けに行かないと。お、なんか落ちてる。あ、鍵だ鍵。急ぎー。お、あれじゃない、この3人だよね。見る。おい、なあ、ちょっといいか。はい、どちら様でしょうか。あんたこれ落としていったんじゃないのか。あ、これ私が。あ、ありがとうございます。亡くなって探してたんですが、落としてたんですね。よかったよかった、まだいたね。お守り落とすとか縁起でもねえな。今日こうなっちまったのもそれのせいじゃないのか。あ、どうした。なんで私のせいみたいに言うのよ。悪いのは麻酔くんでしょ。お、どうかしたのか。実は俺たち就活生なんですけど、今日はグループ PR の模擬選考会っていう、いわば面接の練習みたいなのがあって、今日この3人ともう1人でそれに参加する予定だったんですけど、麻酔ってやつが内定で決まっちゃまって。あー、麻酔ってことは結局 PR 模擬選考会に参加できなかったってことか。急に今日は来ないって言い出して、もうすぐ模擬選考会始まるのにこれじゃ参加できないんすよ。せっかく練習したのにね。はあ、それは災難だったな。お前がお守りなんか落とすからだぞ。おいおい、女の子のせいにするなよ。こうなったのは麻酔のせいだろ。それは関係ないでしょ、人に当たらないでよ。そうだそうだ。え、おい、やめておけ。お前らと揉めてもしょうがないだろ。キリュウおじさん、いきなりどうした。キリュウおじさん、あの、すみません、今ってお時間あったりしないですか。ほらね、フラグを立ててしまった。お、どうしたんだ。僕たち今日の模擬選考会のために頑張って練習してきたんです。それがこんな形で参加できないのが悔しくて。むちゃくちゃなお願いだとは分かっていますが、僕たちと一緒に模擬選考会に参加していただけませんか。お、俺がか。何言ってるんだお前、見ず知らずの方にそんなお願いできないだろ。でも背筋ピシッとして好印象だし、落とした守り届けてくれるくらいいい人だし、あの、突然のお願いで申し訳ないんですが、協力していただけませんでしょうか。いや、さすがに俺は学生でもないし、はあ、俺らはもうダメだ。なんでこんな目に遭わなきゃならないの。せっかく練習してきたことが報われないのはかわいそうではあるが、どうしようか。まあこんな姿を見たからには手伝わないわけにはいけませんよね。キリュウさん、手伝いますか。仕方ないな。しかし俺で務まるのか。お願いします。本当ですか。大丈夫です、お願いします。僕は片山って言います。こっちが前沢くんで、こっちが水口さんです。ああ、俺はキリュウだ。本当ですか。いいんすか、この無茶なお願い。いやいや、無茶苦茶だよね。わあ、何から何まですみません。よろしくお願いいたします。キリュウさん、ありがとうございます。何すればいいんだろうね、一体。あの、模擬選考なんですが、僕たちがアピールしているときは相槌を打ったり話を合わせていただけると助かります。キリュウさんがアピールする番になったら、
何か就活でプラスになるようなことをおっしゃっていただきたいです。いきなりで申し訳ございませんが、よろしくお願いします。仕方ないな、うまくできるかな。本日はよろしくお願いします。早速ですが模擬選考会を務めさせていただきます。おお、ちゃんとしたやつだよこのさ、3人の中にさ、1人だけキリュウさんいるの絶対違和感しかないんだけどしかもリクルートスタッフだからね、絶対怪しまれてるでしょこれ。本日はグループ PR ということで、今から皆さんね、皆さん自身の PR をしていただきます。それでは早速始めましょう。では自己紹介からお願いします。うわ、自己紹介からでは早速、前澤拓馬です。水口千佳です。片山力と申します。次キリュウさんの番、次キリュウさんの番だよ。キリュウカズマだキリュウさんらしい、いつものね、いつもの挨拶だもんね、これがね。本日はこれでね、よろしくお願いしますのね。よろしくお願いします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 。お、元気な挨拶で好感が持てますね。それでは最初は前澤くん PR をお願いします。はい、では私から PR させていただきます。私が大学時代に熱中していたことはフットサルです。真面目な子だったんだな前澤。フットサルのサークルに所属し、都の大会では2位に入賞することができました。おお、すごいね、2位だって。スポーツで汗を流すのはいいことだな。1位にはならなかったんだな。勉強はしてなかったのか。いや、まあ気になるよね、勉強してなかったのか。これサポートって言われてたけどさ、まあこれ触れてみる。ちょっとね、要はね、冒険も必要だからね。1位にはなれなかったんだな。1位にはなれなかったんだな言っちゃったよ。確かにそれは残念ですねめっちゃブッブー言われてる。ブッブーですわ。ちょっと待ってください。2位でもかなりすごいんですよねえ前澤くん。ああ、だんだんチームワークが崩れていきますね。え、まあまあ、あとサークルの親しい友人からは潤滑油のような存在だと言われたことがあります。そんなに滑りやすいやつだったのか。人間関係をうまく取り持っていたってことだな。お前は潤滑油で満足なのかまあまあ、正解はこれだとは思うんですが、こっちやっていきますか。お前そんなに滑りやすいやつだったんか。そんなに滑りやすいやつだったのか。キリュウくん、潤滑油ってそういう意味じゃないですよ。キリュウさん、リクルスタッフに指摘されてますよ。ええ、はい、円滑なコミュニケーションを図っていたってことです。もうキリュウさん、そんなわけないでしょ。私の PR は以上です。グッダグダの PR だったはい、では水口さんお願いします。はい、私の特技は料理です。ポテトサラダなら誰にも負けません。なるほど、ちょっと意地悪な質問ですが、その特技は仕事でどう生かされると思いますか。ポテトサラダなんてね、スーパーで買えばね、簡単に手に入るしね。一時期ね、SNS でもポテトサラダなんてさ、作れないさ、主婦がどうのこうのっていうのもね、結構取り上げられてたからね。それは仕事で困ったら包丁をちらつかせるといいぜ。料理も仕事も手際が命だ。上司はジャガイモだと思え。いや、これどうする？上司はジャガイモだと思え。上司はジャガイモだと思え。ジャガイモですか？キリュウくん、ダメですよ。何ですか？完全に上司にさ、ナメプしてるよね。水口さん、上司はちゃんと上司だと思ってくださいね。はい、わかりました。水口さん、他にアピールすることありますか？うん、そうですね、大学時代はインドに行って自分探しをしてきました。これさ、世界を旅してる人あるあるみたいな感じになっちゃうけど、インドに行けば自分が見つかる説ね。本当に見つかるかどうかわかんないけど、インドに行ったら価値観が変わるとかさ、聞いたことあるよね。水口さんも絶対そういうタイプでしょ。異なる価値観を知ることができたのはいい経験だな。どんなカレーを食べてきたんだ。なんだ、日本人がインドで自分を見つけられるんだ。カレーを食べるためだけにインドに行ったわけじゃなさそうだもんね。これ聞いてみる。なんで日本人がインドで自分を見つけられるんだ。なんで日本人がインドで自分を見つけられるんだ。え、海外
外に行く前にまず日本で自分探しをするのが先なんじゃねえのか。いやこれはアイリーもさ思ったりすることもあるかもしれない。海外にねわざわざ行かなくても日本でもね自分を見つけられることができるかもしれないけど、行くことに行って何か変わるんですかね。そう、それはまあまあ、キリュウ君、水口さんはそれをすでに済ませていたのかもしれませんし、ね。これさ、待って、キリュウさんがさ、サポートするためにさ、リクルートスタッフにさ、めっちゃフォロー入れられてるんだけど、面白すぎる。え、あ、はい。私の PR は以上です。あ、なんかだんだんみんな顔色が暗くなってきてる。ええ。はい、ありがとうございます。それでは、片山さん、よろしくお願いします。はい。では、私のアピールをさせていただきます。片山人一倍気合入ってたからな。しっかりサポートしないとな。私は、大学在学中、ロボットに興味を惹かれ、ロボットの研究に没頭していました。将来性のある研究テーマだな。月を目指していたのか。どうりで片山は少しロボっぽいんだな。いや、これでしょ、これでしょ。どうりで片山は少しロボっぽいんだな。緊張しているだけです。片山くん、テンパりすぎて話し方が本当にロボットみたいだよ。一回落ち着こう。すみません。あー、キリュウさん。そんなこと言うから。結果の出ない時期は辛かったですが、先生の助けも借りながらなんとか結果を出せました。最後まで諦めずに研究を続けた経験から、私は何事も継続は力なりだと実感しました。就活だってこれからも継続していけよ。恋愛も最後まで諦めずにアタックし続けろ。仕事も粘り強く取り組むことが大事だ。これ、説得してみるか。恋愛も最後まで諦めずにアタックし続けろ。はい。キリュウ君、恋愛の話は関係ないでしょ。それに、しつこい男は嫌われますよ。そうなんですね。僕の PR は以上です。ありがとうございました。みんなの顔色悪すぎるんですけど。では最後にキリュウ君。キリュウ君は新卒ではないですよね。はい。社会経験はあるな。ってことは、中途採用ですね。それではいくつか質問させてください。前職は何をされていたんですか？うん、これまでは、極道組員の一員だった。不動産関係を経験した。過去のことは気にするな。まあ、ここは自分をね大きくアピールしていきましょうか。みんなのサポートはうまくできなかったけどね、自分自身はアピールしていかないとね。不動産関係を少しだけ経験したことがある。え、不動産ですか。少し意外でした。具体的に何をされていたか伺ってもいいですか。チームを差し置いて自分を盛大にアピールしていく。みんなびっくりしてる。経験や人材の管理だな。そうなんですね。その経験はどの会社でも重宝されると思いますよ。おお、なかなかの好印象だね。ご自身のキャリアプランについてお聞かせください。5年後、10年後の自分は何をしていると思いますか。5年後、10年後か。案外タクシー運転手とかやってたりしてな。ご当地キャラとかになってたら面白いな。親がいない子供たちのために何ができたらと思う。何がいいんだろう。ご当地キャラはちょっとあれだけど、このリクルートスタッフからのイメージだとしたら、これが一番合ってる気がするから、これ選択してみるか。親がいない子供たちのために何かできたらと思うな。ほう、それは素晴らしい夢じゃないですか。キリュウ君はかなり子供思いなんですね。おお、なかなかの、また好印象だね。キリュウさんはとてもいい人なんです。僕らにも優しいですし。片山本当にそう思ってないか。片山の PR を全然フォローしきれなかったけど。へえ、それを聞いてかなり印象が変わりましたよ。そろそろお時間です。言い残したことありませんね。片山、水口さん、前沢、大丈夫か？はい、以上です。本日はどうも。ありがとうございました。いい天気だな。よろしくお願いします。ここはね、締めはちゃんとありがとうございましたで、ね、締めますか。ありがとうございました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 。はい、気持ちのいい挨拶ありがとうございます。それでは皆様、グループ PR お疲れ様でした。どうだどうだ。それでは、模擬選考は以上です。皆様、お気をつけてお帰りください。はい。
全然手応えなかったね。そりゃそうだよ。ああ、いまいちダメだったな。はあ、あと一歩だと思うんだけど、うまくディスカッションできなかったようだ。キリフさんのせいだけどね、これ。めげずに次の模擬選考会も応募しようよ。まだ選考本番まで時間はあるし。そうだな、すみません、キリフさん、もう一度だけ付き合っていただけませんか。このメンバーなら次こそはいける気がするんです。もしご都合が良ければ次もここでやるらしいのでお願いします。今日は本当にありがとうございました。それでは俺たちはこれで、気が向いたら次の選考会も付き合ってやるか。まあかわいそうだからちゃんとね、あの選考会をさ受からせるようにアシストしてあげるか。次こそはね、キリュウさん待ってました。今回も模擬選考会に協力していただけませんか。次こそうまくやってやるぜ。仕方ないな、ありがとうございます。それではよろしくお願いします。まあ、前回はキリュウさんのせいだったんだけどね、落ちたのは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。本日はよろしくお願いします。早速ですが模擬選考会を始めさせていただきます。また同じさ、リクルートスタッフの人だよ。本日はグループ PR ということで、今から皆さんに皆さん自身で PR をしていただきます。それでは早速始めましょう。では自己紹介からお願いします。前澤拓馬です。水口千佳です。片山力と申します。キリュウ一馬だ。相変わらずキリュウさんのこの挨拶よ。本日はもうここはね、よろしくお願いします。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 お、元気な挨拶で好感が持てますね。次こそね、このリクルートスタッフさんに好印象な感じで帰ってもらえますか。みんなをね。それでは最初は前澤くん、PR をお願いします。はい。では私から PR させていただきます。私が大学時代に熱中していたことはフットサルです。フットサルのサークルに所属し、都の大会では2位に入賞することができました。これはね、スポーツで汗を流すのはいいことだな。スポーツで汗を流すのはいいことだな。ええ、2位とは素晴らしいですね。うん。はい、フットサルをしている前澤くんはとても生き生きしていましたよ。あと、サークルの親しい友人からは、潤滑油のような存在だと言われたことがあります。今回はね、好印象を持たれるようにこれを選びますか。人間関係をうまく取り持っていたってことだな。それは素晴らしいですね。前澤くんはとても人当たりが良くて、すぐ友達になれました。前澤くんは社交的だよね。そういえば、私と片山くんも前澤くんを通して知り合ったんです。はい。そうなんです。彼は人と人をつなぐのがうまいんです。入社後もそういった存在になりたいと思ってます。私の PR は以上です。はい、では次は水口さんお願いします。はい。私の特技は料理です。ポテトサラダなら誰にも負けません。なるほど。ちょっと意地悪な質問ですが、その特技は仕事でどう活かされると思いますか？それは、上司をじゃがいもだと思うなんてとんでもないからね。これだね。料理も仕事も手際が命だ。料理も仕事も手際が命だ。そうです。料理は複数の作業を並列して行うので、作業の効率化は仕事にも活かせると思います。確かに料理は手際って言いますよね。水口さんは期待が持てますね。おーおー、なかなかの好印象。今とこいいとこだね。水口さん、他にアピールすることありますか？ええ。そうですね。大学時代はインドに行って自分探しをしてきました。したら、今回はこれだね。異なる価値観を知ることができたのはいい経験だな。はい。インドの文化や思想に触れたことで、私の視野がいかに狭かったかを実感しました。なるほど。それは貴重な経験を積みましたね。ありがとうございます。私の PR は以上です。ええ。はい、ありがとうございます。それでは片山さん、よろしくお願いします。はい。では私のアピールをさせていただきます。私は大学在学中、ロボットに興味を惹かれ、ロボットの研究に没頭していました。片山の衣装を開けていきますか。将来性のある研究テーマだな。確かに今後もロボットの分野は発展しそうですね。片山の研究は賞を受賞したこともあるんだよな。はい、学会で発表したりもしました。結果の出ない時期は辛かったですが、先生の助けも借りながら何とか結果を出しました。
最後まで諦めずに研究を続けた経験から、私は何事も継続は力なりだと実感しました。これだね。仕事も粘り強く取り組むことが大事だ。仕事も粘り強く取り組むことが大事だ。はい。研究で得た経験を生かして、仕事も最後まで責任を持って取り組んでいきます。今のお話を聞くと期待できますね。ありがとうございます。僕の PR は以上です。ありがとうございました。おお、さっきの顔色とは違って、みんな顔色がよく見えるね。では最後にキリュウ君。キリュウ君は新卒ではないですよね。はい。ああ、社会人経験あるな。ってことは中途採用ですね。それではいくつか質問させてください。前職は何をされていたんですか？これまでは、まあ、これを選んで、不動産ですが、少し意外でした。具体的に何をされていたか伺ってもいいですか？キリュウ君、では次は、そうですね。ご自身のキャリアプランについてお聞かせください。これもね、さっき聞かれたやつだね。5年後、10年後は、これだね。これ選んで、好印象だったから。親がいない子供たちのために何ができたらと思うな。ほう、それは素晴らしい夢じゃないですか。キリュウ君はかなり子供思いなんですね。キリュウさんはとてもいい人なんです。僕らにも優しいですし。へえ、それを聞いてかなり印象が変わりましたよ。そろそろお時間です。言い残したことありませんね。さっきとは違って、みんな、すがすがしい顔をして、やりきった顔をしているよ。はい、以上です。本日はどうも。ありがとうございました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 。はい、気持ちのいい挨拶ありがとうございます。それでは皆様、グループ PR お疲れ様でした。結論から申し上げますと、皆さん大変素晴らしい PR でした。よかったよかった。これは模擬選考なのですが、皆さんにはぜひ本選考に推薦させていただきたい。少し残っていただいてもよろしいでしょうか。やったねみんな。さっきはボロボロだったけど、はい、やったぜ。よし、やったぞ。キリュウさん、僕たちやりました。模擬選考だと思ってたのに、こんなこともあるんですね。ああ、よかったな。それもこれもキリュウさんのおかげです。こんな無茶なお願いに付き合っていただいて、本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。次の選考もうまくいくといいな。はい、ささやかではありますが、僕たちからお礼をさせてください。はい、ささやかではありますが、僕たちからお礼をさせてください。国産ダイバーズウォッチ、時計もらってよ。では、次の選考も頑張ります。では、僕たちはこれで。あ、そういえば、キリュウさんの嘘の PR、とっさにしては素晴らしかったです。全部本当のことなんだかな。最初のね、模擬選考はグダグダだったけど、無事に受かってよかったよ。面白すぎたな。キリュウさんだけ自分のね PR を最大にしてたからね。それじゃあ今日はこの辺にしとこうかな。チャンネル登録と高評価お願いします。コメントもしていただけると嬉しいです。それではアニーでした。